電車が参ります。黄色い線までお下がりください。回送電車です。ご注意ください。電車はこの終点です。1番線はこの終点です。回送電車に変わります。1番線はこの終点です。回送電車に変わります。柏本、江南、岩倉、名古屋、金山、10前の順に止まります。まもなく1番線に電車が参ります。黄色い線までお下がりください。急行新鵜沼行きです。犬山遊園に止まります。2番線は急行新鵜沼行き、2番線到着急行新鵜沼行きです。岩倉、名古屋、金山、神宮前に止まります。このニュース会の座席は指定でニューチケットが必要です。2番線到着名古屋方面でした特別車です。海中国際空港行きで全席指定です。特別車両券にチケットが必要です。先頭車から1号車、2号車の順で2番線名古屋方面に運転中国際空港行きで